バローショッピングセンターでお買い物の皆さん、おはようございます。幸福実現党でございます。今日はこの場をお借りしまして凱旋活動をさせていただいております。どうぞよろしくお願いいたします。さて、皆様の中には戦争を体験された方もいらっしゃるかと思います。最近の政治のトピックスで自民党安倍政権、安倍首相が真珠湾に赴き慰霊を行うというトピックスが流れてまいりました。幸福実現党はその中で一点論点としてお伝えしたいと思うわけでございます。それは慰霊行為というのは、はっきり言いまして宗教行為です。ですから真珠湾に行きアメリカ人の方々の慰霊を行うのであれば、首相官邸のわずか数分のところにある靖国神社に参拝し、日本人の英霊、国のために戦った方々の慰霊を行うのは国の指導者として当然のことではないかと、こう思うわけでございます。先の大戦で犠牲となった日本人は300万人、アメリカ人は30万人と、このようにも言われております。実に10倍の尊い犠牲が払われ、今日の日本の繁栄が存在しているということでございます。ですから安倍首相には慰霊行為というのは宗教行事であるからいけないということではなく、まず先に日本人の慰霊をしてからアメリカに向かうべきであるということを強く訴えるものでございます。さらには話していきますと、靖国参拝なぜできないのか。これは実は永久戦犯が防止されているから他国に配慮していけないんだということもございます。これは首相ご本人が話されているわけではございません。しかしそのような理由でもって躊躇されているということが言われております。しかしこれは国会で永久戦犯というものはないということでもう決着済みの話なんです。ですから理論上は大手を振って参拝するのは当たり前のことであるし、当然の責務だということでございます。それを参拝できないのはやはり中国、韓国に遠慮があると、そのように言わざるを得ないということでございます。先人に感謝の意を伝えることなく、どうしてアメリカに先に行き慰霊ができるのか、このような論点がございます。とにもかくにも安倍首相のおっしゃる美しい国という状態とは程遠い行為をされていらっしゃる、このことをお訴えしたいということでございます。ですから結論的には幸福実現党としましては、まず靖国に参拝し慰霊をしっかり行うべきであるということでございます。もう一点、今週ロシアの
大統領、プーチン大統領と会談を安倍首相は行っております。しかし、主だった成果はなかったということで、これは新聞の記事にも、あるいは国民へのアンケートでも、対して進展がなかったということで報道されております。幸福実現党は常々、外交に対しても言うべきことは言っております。まず、クリミア問題の経済制裁を解くべきだということでございました。これは意味軸もプーチン大統領が記者会見で語っております。まずは先の大戦の戦争状態、この状態からしっかりと脱却して平和条約を締結する、このことが第一番だと。そのためにはクリミア問題で日本は経済制裁をしている。一方で経済制裁をしながら平和条約を締結するなどということはありえないことなんです。そしてその問題がクリアされていき、経済協力等の信頼関係が構築され、初めて北方領土が帰ってくる、このような流れだと。私たちもプーチン大統領の主張には一理あると思わざるを得ないところがございます。ですから、まずは経済制裁を解いて、それから会談に向かうべきだったんではないかと思うわけでございます。何か秋田県のメスを送ろうとしてそれを断られたとか、そのような非常に外交を歪曲化して考えているのが今の安倍政権でございます。ですからやはり世界基準、何が正しく何が正義なのか、どういう舵取りをして日本を導いていくべきなのか、このことをしっかり考える必要があると私たちは思っているところでございます。外交問題2点お話しさせていただきました。まず真珠湾までのこのこと慰霊を行いに出かけるんであれば、まず安倍首相がおられる首相官邸から10分ほどの距離にある靖国神社をまず参拝しなさいということがまず1点。2点目はクリミア問題での経済制裁を解いて中国包囲網を築いていくためにも平和条約の締結、これをまず優先させること、これが2点目です。意味軸も中国の新華社通信、この通信社は日本とロシアが中国包囲網を築くために会談したとしてもそれはうまくいかないというような論陣を張っていました。ですから見る人が見れば大変まずい外交を行っているというのが安倍首相の外交だということがお分かりになると思います。今日は外交問題を中心にお話しさせていただいております。最後に今師走を迎え大変慌ただしい日々が続いておられることだと思います。この飛騨高山の地にも
日本全国、変わらずどこで出ても師走というものはやってまいります。この1年、日本を振り返ってみて、経済的に皆さんのお財布がどうなったか、これを少し考えてみたいと思います。消費税増税で皆さんの財布の紐は締まっておられると思います。消費税増税、これははっきりと失敗だったという経済指標が出ております。法人税その他が減収の予定となっているんです。安倍首相は 10% に増税をするかしないか、その時期にこうおっしゃいました。税収が下がってしまったら消費税増税をしても何の意味もないということをおっしゃいました。それは私たち幸福実現党が訴えていた 8% に増税するとき言ってほしかった、これが本音のところでございます。消費税を増税して5% から 8% に税金が上がりました。しかし消費が低迷して税収が下がっているんです。そして景気の低迷、これもはっきり数字に表れております。この数ヶ月、アメリカのトランプ大統領の政策によって期待値でもって株価が上がっております。これが唯一の救いなんです。皆さんの生活を守るためにトランプ大統領が意味軸も提唱されております小さな政府減税路線、この減税というもので消費を上に押し上げ財政を再建していく、このようなことを幸福実現党は考えております。どうかなお一層のご支援を賜りますことをお願いいたしまして、今日の凱旋活動を終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。失礼いたします。ありがとうございました。